釣れるじゃん。はい、皆さんこんにちは。今回もご視聴ありがとうございます。オキアミスーパーハードですね。山本太郎さんも愛用してます。で、刺し方は江戸山口さんの刺し方ですね。こんな感じですね。江戸山口さん流ですね。これでもうノーシンカーです。糸が絡んじゃった。この日はですね、風が強かったんですよね。もう仕掛けが持ってかれて、引っかかってるのかな。仕掛けがね、単純な仕掛けなんですけど、もうしちゃかめっちゃかになっちゃった時もありますね。1.5 ナイロン 1.5 ミリですね。ハリスは1糸は銀リン2号を使ってます。 1.5 だとね、大きいのかかった時に切られちゃったことがあったので、それでそれ以来ですね、銀リンの 2.0 ちょっと抵抗があって、風がある時はちょっと竿がね、ちょっと持ってかれやすいんですけど、水深がですね、70センチぐらいですかね。僕が今立っているところが今50、60センチぐらいですかね、のところで、ヒップウェーダーを履いてますね。もう本当70センチあるかないかぐらいの水深のところで、オキアミを完全浮かせでノーシンカーですね、餌と針の重みだけで釣ってます。何かかかりました。あ、ヘタイかな。ヘタイか、ヘタイ大ちゃんです。大ちゃんです。オキアミです。ご覧いただいているようにですね、すごく水深が浅いことが分かりますよね。まあ、そこそこ濁ってるんですけど、底が見えてるってことは、まあ、外は浅いってことですよね。で、この子をどんどんですね、水が濁ってきます。で、潮が満ちてきますので、ちょっとずつですね、後ずさりしたりして、棚はですね、その針はチヌの2号です。70センチぐらいのところを狙って、で、自分は5、60センチぐらいのところで立ってるっていう、そんな状態ですね。かかりましたよ。エダイかな。ちっちゃいけどね、結構ね、引きが、水の抵抗が大きいのかわかんないですけど、横幅なのか。ああ、かわいい。口元に刺さってる。7.2 メートルの日清さんのメバル竿でやってます。ありがとう。お、合わせます。ヘダイカ。この時間帯、この場所でオキアミを使って餌を投入しますと、だいたいヘダイがかかりますね。たまにですね、チヌがかかってくるんですけど、うわ、ちっちゃい。まだシーズン的にですね、ちょっと早いかもしれないですね。ちっちゃい子供、まだまだ小さい。1、2、
小さすぎるぐらいですね。偉いです。さあ風がどんどん強くなってきまして、もう本当に今横殴りプラス向かい風ですね。非常に釣りにくくなってます。相当潮もでに汚ってますよね。もう周りの釣り人さんたちはですね、もういなくなってしまってですね、私一人で釣ってる状態で、もう貸し切り状態でした。もう普通だったら、まあもう本当に釣りにならないぐらいですね、風が吹いてましたので、もうみんな嫌になっちゃって帰っちゃいますね。まあ場所を移動してるのかわからないですけども、もう雲行きも怪しくなってきましてね、まあ所々ですね、雷雨かなんかあるんじゃないかななんて、そんな感じですね。まあ現地はあまりその怪しい雲はなかったので、まあ当分いいかなと思って釣ってたんですけど、山の上の方はですね、ちょっとガスってるようなところもところどころ見えますので、まあ山登りかなんかされてる方はですね、ちょっと偉い目に遭ってるかもしれないですけど、低いところはですね、まあ、そんな、まあ、雨は降ってないですね。まあ、調光時間そのものは1時間足らずぐらいで上がってきました。もう本当に釣ってられなくなったので、まあ半日ぐらい釣ってるとですね、まあ100匹以上が釣れるんですけど、今回はですね、まあ20匹ぐらいでまあ上がってきました。でまあ小さいのはちょっと逃がしてきたんですけど、まあそんな感じでですね、もういよいよですね、本当に風が強くなってきてですね、もう波打ってますよね。もうね、偉いです。結局ですね、まあ、ヘダイさんしか釣れませんでした。チヌはねかかってきませんでした。まあ、そんなコーナーで今回はですね、この辺りで失礼いたします。どうもご視聴ありがとうございました。またチャンネル登録や高評価ボタンも押していただけると嬉しいです。それでは失礼いたします。